久しぶりです。ゆきのです。今回は、犬夜叉に登場するサンゴについて、簡単にまとめていきたいと思います。それでは、どうぞ。その傷。ああ、残っちゃったな。それ、妖怪に？違う。傷をつけたのは、死んだ私の弟。もっと早く気づいていれば、あんなことにはならなかったのに。琥珀は臆病で優しい子だったんだ。本当は退治屋なんか無理だったのかもしれない。ごめんね、そんな辛い話思い出させて。いいよ別に。琥珀はね、血の前には元の琥珀に戻ってくれた。悲しいけど、それでだいぶ気持ちは楽になったんだ。妖怪退治なんかやってるんだ。仕方ないよ。ここにいるみんなもそれぞれ訳ありなんだろ。カゴメちゃんはどうして紫魂のかけらを集めてるの？え？あ、うん、ちょっと申し訳ない話なんだけど。カゴメちゃんが割っちゃったの？ごめんね、なんか余計なことしちゃって。妖怪から取り戻そうとした結果だから、それはしょうがないよ。でも巫女の生まれ変わりなんてすごいね。それもよくわかんないの。私には紫魂のかけらが見えるから、みんなと力を合わせてかけらを集める。奈落なんかが出てきて余計大変になっちゃった。紫魂の玉の因果を断ち切るには、まずは奈落を倒すことだね。うん。そこんとこ分かってんのかい、あんたたちは。え？猿？おい、何度の騒ぎだ。珍しく真面目に話を続けとったのにの。俺まで疑いやがって。良いではないか、結構なものを見せていただいた。サンゴ、先祖代々妖怪退治を専門としている一族の女性。長い黒髪で、まぶたに赤いアイシャドウのようなものを塗っている琥珀という弟がおり、猫型妖怪のキララとは長い付き合い。かつて父親は妖怪退治の里の里長でもあった。また奈落によって里と一族を滅ぼされた過去を持つ。ちなみに、犬夜叉たちとの旅でいつも持ち歩いていた風呂敷には、戦闘機などの荷物が入っていた。夜叉姫に登場する翡翠は彼女の子供でもある。妖怪退治屋のあれこれ、基本的に、妖怪退治屋は、自分たちの里の場所を明かすことはないもんよ。そのため、退治屋たちの方が各村へと出向き、仕事を引き受けて生計を立てているらしい。ちなみに、彼らが退治した妖怪の骨や皮は、妖怪退治屋の里に持ち帰り、鎧や武器などの材料として加工に利用していた。前作では、人見影脇の父親が城主を務める城に、大蜘蛛の妖怪が現れたということで、その妖怪を退治しに、父親を含め、里の仲間たちと共に、人見影脇の屋敷に向かう。そこで、屋敷に現れた大蜘蛛の妖怪は簡単に退治できたのだが、その大蜘蛛の手下であった黒魔が琥珀に取り付いてしまう。こうして操られた琥珀は、実の父親と、妖怪退治の里の仲間たちを処分し、自身の姉であったサンゴも手にかけた。サンゴは重傷を負い、城の者たちに土葬されたが、なんとか息を吹き返し一命を取り留める。同時刻、奈落はサンゴたちが住んでいた里に雑魚妖怪を放ち、彼女の里を一夜のうちに滅ぼした。しかし奈落は犬夜叉が里を滅ぼしたとサンゴに偽の情報を伝え、サンゴと犬夜叉の共倒れを目論んだ。このような経緯で、里と家族を全て失ったサンゴは復讐心に囚われ、犬夜叉たちをぼこしに向かった。妖怪退治屋ということもあり、犬夜叉も苦戦を強いらるが、いろいろあって誤解が解け、奈落をぼこすために行動を共にするようになる。しかし物語が進むにつれ、弟である琥珀が生きており、奈落の傀儡になっていることを知る。実は琥珀も父親や仲間たちを手にかけた夜に命を落としていたのだが、奈落が紫魂のかけらを使用し、かりそめの命を琥珀に与え、彼を蘇生させていたのであった。さらに紫魂のかけらで蘇生した琥珀は奈落の洗脳を受け、記憶を失っていた。そしてこの琥珀に埋め込まれた紫魂のかけらの存在がサンゴを物語終盤まで苦しめることになった。というのも、サンゴとして破術の弟である琥珀をなんとか助けたいと考えていた。しかし犬夜叉たちの目的は紫魂の玉の消滅であった。要するに紫魂の玉を消滅させることは琥珀を失うことでもあった。このような背景もあるため、一度サンゴは奈落にそそのかされて犬夜叉たちを裏切ったこともある。そして犬夜叉たちと行動を共にするようになってからは、何かと魅力にお尻をさすられ、
その度にぼこしていた。ただ、紫魂の玉を収集する旅の道中で、いろいろなことがいろいろあり、お互いに思い合うようになっていった。しかし、弥勒は、奈落にかけられた風穴の呪いがあったため、サンゴの気持ちに向き合うことができなかった。けれど、物語中盤で、弥勒は、サンゴに本音を打ち明けると同時に、彼女にプロポーズをし、二人は、お互いの気持ちに向き合うことになる。ただ、弥勒の女好きな一面や過去のあれこれなどが多いため、基本的に、サンゴにボコられたりする日々は続いた。奈落を倒した後は、夫婦として仲良く暮らしており、双子の姉妹と最終話では、男の子を授かっている様子が描かれていた。サンゴのあれこれ、飛来骨片、主に戦闘で使用するブーメランのような武器、投げ飛ばすことも多いが、飛来骨で直接相手をボコることもあった。実は、飛来骨は、あまたの妖怪たちの骨を利用して作られた妖怪たちの魂が宿っている希少な武器でもある。ただ、物語終盤では、いろいろあって、使い物にならない状態になり、薬老毒腺の薬で飛来骨と対話するシーンが描かれていた。ちなみに、対話シーンでは、弥勒、愛する男を助けるために、自分たち飛来骨を犠牲にしやがって、と、サンゴを信頼しまくっていた飛来骨はマジ切れ状態であった。しかし、サンゴと話し合いの結果、飛来骨は、サンゴと弥勒の関係を認め、非常にエグい武器に進化した。具体的には、余裕の雰囲気をまとっていた奈落がびっくりしながら逃げていくレベルである。鎖奮闘編、大事屋の里特製のおされ防具の右肘に収納されている武器の一つ。相手に巻きつけて動きを封じたり、地面に叩きつけたりと便利な武器、犬夜叉との戦闘時に使用し、彼をボコっていた。刀編、特に特殊な能力が備わっているわけではない。ただの刀、作中でも、使用頻度がめちゃくちゃ低いが、たまに使用する際には、飛来骨を盾にして使用していた。隠し武器編、下着として身につけている、鎖肩びらに仕込まれている刃物、作中でも、ちょこちょこ活躍していた武器の一つ、キララとの関係、尻尾や茶剣と並び、作品のマスコット的なキャラの一匹。ただ、戦闘能力や知能が非常に高く、サンゴが口にしないことも、キララなりに汲み取り行動するといった頼りになる存在。また、サンゴの指示がなくとも、弥勒やカゴメ、尻尾たちを助けるために行動する描写もあり、仲間意識も高い。戦闘時は、猛獣のような姿に変化することができる。さらに、移動時にも変化することで、人を乗せて飛ぶことができるなど、めちゃくちゃ活躍する場面が多い。劇場版では、敵に洗脳され敵になるストーリーもあるが、サンゴといろいろあって、最終的に、自身で洗脳を破るなど、非常に優秀である様子が描かれていた。琥珀との関係、サンゴの弟、前作での年齢は11歳であり、奈落のせいでエグい人生を歩む羽目になった苦労人。物語序盤で、一度命を落とし復活してからは、奈落の傀儡として活動していた。そのため、犬夜叉たちと戦ったり、奈落の命令で、殺生丸様の凛ちゃんをボコそうとしたりもした人物。しかし、本当の記憶を取り戻した後は、いろいろあって、奈落の一派から離脱し、犬夜叉一行、桔梗、殺生丸一行などの派閥を転々としていた。最終的に、桔梗が、琥珀の紫魂のかけらに残した光のおかげで、紫魂の玉がなくても生きていける体になる。奈落を倒した後は、キララと一緒に、妖怪退治と修行の旅をしていた。汎用の夜叉姫では、妖怪退治へのお頭になっており、殺生丸様の娘である刹那を妖怪退治へに迎え入れた模様。ちなみに、汎用の夜叉姫で琥珀が使用している武器は、前作の最終話に、で、東東斎が琥珀に渡したものだと思われる。弥勒との関係、奈落をぼこすために行動を共にし、淡い思いを抱くことになった人物。要するに旦那であり、飛来骨の中にいる妖怪たちの魂も認めた男。ちなみに、弥勒の方が、2歳だけ。サンゴより年が上だったりする。犬夜叉たちと、行動を共にした頃は、何かあるたびに、サンゴのお尻を撫でたり、たまに胸部を触ることもあったが、なんやかんだで弥勒からプロポーズされた。このように、弥勒からいろいろされてはいたが、弥勒とはお互いに思い合っている模様。最終話では、弥勒と自身の子供である双子の女の子と息子と、一緒に仲良く暮らしている様子が描かれた。犬夜叉との関係、サンゴの子供たちに、おもちゃのごとく好かれている汎用。物語序盤では奈落にはめられ、犬夜叉が、自分の里を滅ぼした元凶だと勘違いしていた。しかし、いろいろあって誤解は解け、共に、奈落をぼこすために、行動を共にすることになった。カゴメと桔梗の間でグダグダする犬夜叉に、はっきりと意見するなど、意外と容赦のない一面も見せた。ちなみに、アニメオリジナルストーリーではあったが、弥勒の育て親である無心の頼みで、とある酒を取りに行った際には、サンゴが酔っ払ってしまい、犬夜叉とイチャイチャし始めた。そして、犬夜叉は、カゴメから、理不尽なお座りを受ける羽目になったエピソードもある。カゴメちゃんとの関係、奈落を残すために、行動を共にした仲間、日暮カゴメとは、年が近い同性ということもあり、一緒に、
ユアミやガールズトークをするほど仲がいい。また、旅の道中で、魅力の女癖の悪さが出た時は、さりげなくサンゴをフォローする気配りな一面も見られた。ナラクとの関係、前作のラスボスであり、サンゴと琥珀の人生を狂わせた元凶、物語でも、序盤から終盤にかけて、サンゴは、延々と琥珀や魅力関連で奈落に苦しめられていた。最終的に紆余曲折あり、殺生丸様と犬夜叉たちと一緒に倒した。紫魂の玉との関係、前作のラスボス、前作では、桔梗が紫魂の玉を守護していたが、実は、紫魂の玉は、サンゴたちが暮らす里で誕生した存在でもあった。そのため、カゴメの手によって、紫魂の玉が紫魂のかけらとなって世界中に飛び散った際には、妖怪退治の傍ら、少しずつ自分でも集めていた模様。簡単ではありますが、以上が、犬夜叉に登場するサンゴに関する簡単なまとめ動画になります。最後までご視聴いただきありがとうございました。皆さんの考察や感想などもあれば、気軽にコメント欄に書き込んでくれると嬉しいです。それでは、また、次の動画でお会いしましょう。